この道路の地面ですね。そう、皆さんやっぱりこの日、2ヶ月前だったのはね、ありません、水が。わかる？わかる？
今これ調査が来てるみたいな。ここからずれる多すぎて、いけなかったところですね。水はありますが、ここで消えてます。地下に潜っていってます。もともと水量の少ない川なので、そうだいぶ減ってますね。上流から引いてるパイプが切れてますね。ここは崩れてやすくなってますね。沈みやすくなってますよね。川の水自体がきれいになってます。この辺に最大 1.5 は沈んでますね。